皆さん、ごきげんよう。上川かおりんです。ヤフー知恵袋を見とったら、下記の質問がおました。今回は、こちらの質問にお答えしたい思う。ほな、早速行ってみましょう。質問1、おもろい動画を iPhone で作りとうて、編集しやすうて、動画を入れることやらもできるおすすめのアプリってありますか？ 2021 年1月6日、ちゅうことなんやけど、うちも今までいろいろなアプリを使ってきた。イムビー、プロ、キャップカット、ビタ、VN、メイツ、ゴーカット、キネマスター、線影、貝影、とうとう。ただどれも一長一短があって、一つだけで満足できるアプリちゅうのはおまえんね。また長うつこてると、どないしても、悪っちゅう問題が発生してまいますでな。で最近、ほら、手を燃えたアプリがあるんや。そら、モーションインザッツーアプリです。このアプリは、実は以前から知っとったんですけど、当初は、ゴーカット同様エフェクトが中心の色物アプリや思えてました。また、結構効果1万円以上ちゅうこともあり、無料のキャップカットがあるやったら、わざわざ課金する必要もあらへんかな思うとったんですけど、最近ふと見たとこ、永久使用1回支払いのみで3180円と、値下げをしとった。そやさかい、つい興味本位に課金してまいました。でつこで見たとこ、エフェクトのみならんと、動画編集アプリとして、ほぼすべての機能を併せ持つ、素晴らしいアプリであること分かった。ただ、ちょい今までのキャップカットや、貝影、プロとはちゃう動きがあるさかい、面食らう点が何点かを増したさかい、お知らせしたい思う。1テキスト入力。こら、キーをクリックしたらさかい。迷うことはあらへんのですけど、なんと使える日本語フォントがほとんどないで。なに？ほんまや。まあせやけど、外部フォントを追加できるさかい。それで対応するしかあらへんで。ただエフェクトとアニメーションの種類は極めて多彩で、ちょい興奮するくらい個性的やさかい。こら当分あかんといて。2画像の挿入。ベースに挿入は、プラスで、ピクチャーインピクチャー PIP で挿入は、メディアでできる。ただ、挿入した画像をコピーして、一つのレイヤーの前後に並べるのに悩んだ。ただコピーしただけでは、同じ時間に重なってまい、なんでか移動できまへん。どうもこらバグのようです。一度背景の帯に入れて、出すと移動できる。まあこら直してほしいで。で、時間をずらした後に、一つのレイヤーにまとめるには、一つにしたいレイヤーにチェックを入れて、メイクアグループをクリックするといいようです。まあ、ちょいわかりづらかったです。また、レイヤーの順位については、上の位置のレイヤーが前面になるようです。レイヤーの移動は、投げ寿司で可能でんな。3背景の削除、クロマキー、エディットから、カットアウトで背景の削除、黒まで、クロマキーができる。コラベースの画像にも、ピクチャーインピクチャーの画像にも可能です。背景削除機能は、キャップカット以上の高機能で、コマを指定できる。この機能だけで、モーション忍者の存在価値があるちゅうほど秀逸です。画像に対するエフェクトとアニメーションは、テキスト同様素晴らしい。4フリーズ機能。ベースに対しても、PIP に対してもフリーズ機能があるんや。こら便利でんな。他のアプで貝影。線影はこれがあらへんさかい苦労する。4音声の挿入。オーディオ中とこから、音楽も、効果音も、動画や音声ファイルからの抽出もできる。ただ、動画や音声ファイルからの抽出は、カメラロールからはできへんようです。もともと MT3 やらの音声ファイルは、カメラロールには保存できへんように iPhone は細工されてるさかい、カメラロール以外なら読み込みできるのなら、こちらの方がええな。またファイル名は、そのまま受け継がれますさかい、ファイル名をきちんと修正しといたら、管理がめっちゃ楽です。この点は、キャップカット以上に使いやすい。5背景の色、アスペクト比。これについては、動画を作成する最初に指定せなあかんようです。特に背景の色については、10種類しか選べまへん。うちは蛍光緑の色を背景にして、クロマキー用の画像を作ってるんですけど、蛍光緑色を指定できへんさかい、
最初面食らったけど、この10種類の色をあらかじめコピーして、他のアプリでも背景として利用したら、問題はお前ね。6、挿入画像の時間指定。ほら最初の画面でできるさかい。便利でんな。ちゅうことで、動画編集機能は十分使えるレベルです。テキストや SRT ファイルを読み込んで音声に、また音声からテキストや SRT ファイルにできへんのが残念です。せやけどエフェクトやアニメーションについては、キャップカットや買い影以上のユニークさがあるんや。ぜひ一度皆様も試してやませませ。以上です。